はいどうも、こんにちは、こんばんは、ラウンドでございます。今日はですね、先日ヤフーのショッピングで、ヤフーショッピングで超ペイペイ祭りがありましたので、そこでね、まあいろいろ買ったわけですよ。多分サムネイルになってると思いますけど、ドカーンと買いました。はい、キャッシュバックがすごかった。特に最終日ね、一応グランドフィナーレとして11月14日の土曜日から、11月16日の日曜日、あ、月曜日かの1時59分までやってたんですよ。やっぱ最初と最後、特に15日がメインの日で、15日の0時から、15日の23時59分にするかと思いきや、やっぱね、その最後の最後でやっぱ悩む。俺も、ね、いつもそうなんだよ。Amazon とかでもめちゃくちゃ結局悩んでポチるっていうのも、あるんですよ。だから多分ね、Yahoo さんね、23時59分じゃなくて、月曜日の、日付をまたいた1時59分までっていう2時間伸ばしたんだよ。で、深夜になったらやっぱ、なんだろ、アクセス数減るからさ、寝る人も多いからね。だから多分ちょっと伸ばしてっていう感じにしたと思うんですけど、まあね、見てて楽しかった。去年はね、ペイペイ祭りってやってたのかな。いや、去年はやってた記憶ないんだよ。去年は普通のヤフーショッピングの日しかなかった気がする。去年のこれで買ったもんね。水槽のこの関係をヤフーショッピングで買ったのは去年の11月11日。確か去年11月11日っていうか、今までは11月11日がヤフーショッピングの日っていう、なんかキャッシュバックがその日だけはちょっと多くなりますよみたいな感じの、確かやってたと思うんだけど、その前だったかな。去年か一昨年のちょっと記憶がかなり、いろいろあれしちゃってるんですけども、はい。というわけで、ちょっとね、今回はまあ、最終人も一番頼んだんですけど、その前のなんか前夜祭じゃないですけど、その前からちょっとバイバイストアキャンペーンとか、バイバイストアのなんか、要はポイントが増えるバイバイストアであったとかのあれがちょっと前から始まってたりして、で、その 2,3 日前、自分が注文し始めたのが、12日ですね。12日ぐらいからなんかこうちょっとこうなんかタイムセールとかペイペイ祭りセールみたいなのがちょっと始まってて、そこからちょっと参加して、メインは本当15日がめちゃくちゃ多いですけど、はい、というわけで一つ紹介していきたいと思います。まずね、11月12日に一番最初に頼んだのはこちら、もうちょっと映ってますけど、重いのよ、バカッツ重って宮崎のなんか、霧島の天然水のシリカ水、シリカウォーターっていうのかな、シリカ水です。ドクターウォーターとか書かれてるやつで、もうちょっと何本か飲んでるんですけど、だからちょっとこう封が開いてるんですよ。こういうやつです、こういうやつで、なんかこうシリカのなんか量が多いんだよね。だいたい72とかが多いんだけど、これ確かにめちゃくちゃ多くて、めちゃくちゃもないけど 86mg 入ってるらしいです。まあちょっと水が早めにね、もうシリカ水がなかったんだよ前。だからちょっとこれ早めに注文したって感じです。ちょっとフライングでね、シリカ水飲み出して、なんだろう、こう便秘が治ったっていうのと、肌の調子が、多分画像じゃあんまり分かんないと思いますけど、個人的にはすごくいい感じなんですよ。だ、便秘が治ってるからだと思うんだけどね、はい、ちょっと髪が汗でさ、はい、で続いてが、どれだ、これか。ということで今回はですね、注文した順番で開封していきたいと思います。箱見たらというか、まあ、外のもう注文したお店が全部違うんで箱で分かるんですよ。なんで今回は注文した順番、さっきのがシリカ水が一番最初で、これ同じ11月12日に、注文しているものでございます。これはランキングね、ヤフーショッピングの中にランキングってあるんですよ。そう、売上ランキングがね、その中でもこういろいろカテゴリーが分かれてたりする。車とか、車の中でも例えばバッテリーとか、車の中でも例えばコーティング剤とか、いろいろこう分かれてるんだけど、その中を全部まとめた総合ランキングでこれ1位になってたんですよ。で、気になって注文したのがこれの2番目のこちら、シードコムスという、なんだっていう感じでしょうか。分かりやすく言うとサプリメントです。サプリメント、これがね、その11月12日の日に総合ランキングで1位になってたんですよ。なんで1位になってたかっていうのをちょっと今から説明しますけど、でこれ一応レビュー件数も4557件、今この見てる位置に
あって星 4.26 ってめちゃくちゃ高いんだよ。今はランキングに入ってないのかな、入ってないんだけど、その11月12日の日には総合ランキング、ヤフーショッピングの中でも総合ランキング1位に入ってたものでございます。せーのドン、はい、これだけ見るとマジわかんない。これはですね、あの一応ダイエットサプリというものでございまして、なんでこれが1位だったかって気になるでしょ、ダイエットサプリがみたいな。もちろん、もちろんね、皆さんダイエットしたい方多いと思うんですけど、まあ、自分もそうですよ。で、これがね、まず、1袋目、2袋、3袋、で4袋入っております。ちなみにこれ、1粒 300mg かけ180粒入って、見てください、これ、1袋で3ヶ月分です。でこちら、4袋あるので、1年分あります。1年分のダイエットサプリを買ったと。なんかおまけみたいなのが入ってる。これは知らないな。多分おまけですよ。これカタログかな。うん、多分カタログでしょ。カタログと、はい、なんかこういうありがとうございましたという、こういうハガキっぽいやつが入ってます。これがなんで総合ランキング1位だったかっていうと、ちなみにこれ1個注文するとバカ高いんですよ。これ3ヶ月分でしょ。3ヶ月分で大体これね、今注文すると、まあクーポンあるんでそこまでならないけど、これ1ヶ月分注文すると960円なんですよ。でこれ3ヶ月分なんで、これで約3000円ぐらいなんですよ。はい、意味わからんでしょ。それでも多分意味わかんないと思うんですけど、こちら見てください。これ、シードスコムペイペイモールの注文のやつをこう貼っておきますけど、これ見たら分かると思うんですけど、合計金額11,520円ね、これ意味分からないでしょ。で、その下クーポンがあったんですよ。クーポンでなんと1ヶ月が111円、要はこの960円が111円、これ3ヶ月分だから3000円が333円になりますよみたいな、要はクーポンね、1ヶ月がとりあえず111円で、そのクーポンがマックスで12回使えるって書いてあったんですよ。つまりこの1年分ね、1年分が、クーポンで買えると、全部1ヶ月111円で、でこのクーポンで見ての通り1万188円引かれて、PayPay 残高で支払ったんですけど1332円で、しかも PayPay ボーナスとかボーナスライトがね、実際にはつくんで、50円13円12円だから、まあ、75円かぐらいついてます。だから実質1280円ぐらいです、これ1年分買ってね。それぐらいなんかめちゃめちゃ特価やったんですよ。だ総合ランキング1位やったんだ、これが。買うしかないじゃんみたいな。で1年分で1100円、もう効き目があるかどうかって言われると、まあ多分あるんだと思う。ヤフーのレビューっていうのは買ってレビューしないと、レビュー書けないんですよ。アマゾンはちなみに買わなくてもレビューかけますけど、ヤフーの場合は購入しないとレビューかけないんで、そのアマゾンに比べたらまだまだ信頼性ってものすごく高いですよ。買わないと絶対かけないから。アマゾンは買わなくてもレビューだけはかけるんですよ。まあアマゾンの場合買ってやると、あのアマゾンで購入ってちゃんと出るんで、で出てない人は買ってないとかそういうのなんで、あのその辺見ていただければと思うんですけど、レビュー件数としてはすごく高いで、ここいいんじゃないみたいな。まあ言っても1ヶ月100円だから、1ヶ月100円ですからね。はい、ということでこれが2番目に買ったものでございます。はい、続いて3番目に購入したものがこちらです。はい、でこれは、11月の14日に購入しております。これ何なのかと言いますと、開封しましょうか。多分この3番目で買っているので合ってるはずなんだけど、合ってる合ってる。あのこれね、追跡がないんで多分これかなみたいな。会社名も多分これなんかな。なんか会社名もよく分かる。さっきのとこ会社名が分かったけど、これ分かんなかったんですよね。こちら、何かと言いますと、まあここに書いてますけど、ガラスフィルムです。ただこれ何用とは書いてないんだよね。一応注文するときに、SE2、 自分今スマホ SE2 なんで、まあ、SE2 です。 iPhone12 を買わないことを一応決めましたんで、まあね、未だにまだマスクもしてるし、これタッチ ID なんで、
っぱその点を考えるとやっぱこれが相場のところいいのかなと思って、まあ、見ての通りね、ここ割れてます。ガラスフィルムがね、フィルムが割れてるんですよ。 Amazon で買おうかなと思ってた時にこれも総合ランキングで入ってたんですよ。それが20何位とかだったかなで入ってて、あ、ちょうどいいじゃんと思ってガラスフィルム買いました。でこれが1枚250円送料込みで、一応ねあのスペアとして2枚買ってこれで500円です。でここからまあキャッシュバックが53円、53、58、60円ぐらいかな、ペイペイと T ポイントのキャッシュバックで60円あるんで、まあ、実質440円ぐらいです。だこれ何用って書いてない、ないんだよね。大丈夫なんかなこれね、なんか SE とは書いてあるんだけど、それ以外普通な何用って書くじゃないですか。何にも書いてない。買う時に一応 SE2 用として買ったよね、買いましたよね。うん、いやなんか選ぶのがあって一応 SE2 を2枚って選んだんだけど、ちょっとこれだけちょっと開けていい貼らないけど中見せるとこういう感じね。あのウェットティッシュと空拭き、そしてシールね、ダストシールと、本体入ってます。本体を見る限りは、で本体を見るとここにね、タッチ ID の部分あって、大きさ的にはボケるな、大きさ的にはあの合わせると合ってるんで多分大丈夫。でも SE2 用ってマジ書いてないよね。マジで SE2 用とは書いてないけど、はい、まあ、一応これを2枚買いましたといった感じです。はい、ということで、続いて、もう11月15日、これがね最初の2時頃やっと注文できたものです。あの11月15日の超ペイペイ祭りが始まった0時過ぎからあのサーバーが落ちたというか、カートのサーバーとか決済のサーバーが落ちちゃって全然画面進まないの。何回やってもこのなんか混み合ってるんで表示できませんみたいな、多分これのところ載ってると思いますけど、表示できませんみたいな。で0時からずーっとやってたのよ、ずーっと。で最初に注文できたのが何時、11月15日の1時59分です。これ0時3分か4分ぐらいやり始めて、でやっと注文できたんですよ。もう一番注文したかったのはやっぱアクアリウムね関係でございます。あのサムネイルに映ってるこちらね、こちら、はい、いつものねアクアリウムの専門店、まあ日本一多分大きいと思うんですけど、そのチャームというねお店で購入しました。これがねまたすごいんですよ。まあ、とりあえず中身開けましょうか。箱がでけえこんな感じで抹茶抹茶入った抹茶抹茶ってなんだ。今回ね、メインで頼んだものがあります。 1個ね大きいのが、はい、これがこれです。せーのドドンと、エーハイムエコの、2234という、エーハイムの外部フィルターでございます。先日この今メイン水槽ね、後ろにこの映ってるメイン水槽の外部フィルターが壊れまして、この A 配ね、これの2213っていうやつがあるんですよ。その、なんていうか、上の、こう、上の付け根っていうのかな。まあ、これで説明すると、形に似てるんで分かりやすいんですけど、ここの付け根のここから、水漏れが始まって、見た目にはひび入ってないんだけど、モーターを回すと、そこから水がポタン、ポタン、ポタンって、なんか、急に落ちるようになって、みたいな。で、でもフィルター回さないとこっちもねろ過がないからしょうがなく、今これね前こっちで使ってたテトラの VX75 っていうフィルターで今これ回してるんですよ。もう一度こっちにね水槽台、これ水槽ちらっと見えてると思うんですけど、こっちにもう一度水槽今年中に立ち上げようかなっていう予定にはずっとしてるんで、今年か、まあ来年になるかもしれない。いろいろ動画揃うまで、ね、ぼちぼち揃えてるんで、それが揃うまでどうです、もうフィルターはどの道も一台いるということで、1台買いました。この外部フィルターにおまけでチャームがつけてるのがあったんですよ。これねフィルターキットってやつ、チャームのおまけで、ついてました。だからこれとこれがセットなんですよね。本来この上のやつって別売りなんですよ。でこれセットでついてて、本体価格一緒かな、チャームで見たら確か一緒でした。そしてこちら水草の栄養剤です。
毎日プッシュしてます。毎日ね。で、せーの、ドン、水槽です。30センチキューブ水槽、ことぶきのやつでございます。そしてあと2つ頼んでるのがこちら。もうちょっと生態だったので、もうすでに水槽の中に入ってるんですけど、ゴールデンアルジイータっていう、熱帯魚と、もう一つはヤマトヌマエビでございます。はい。そしてこちら、合計金額が、まあ、フィルターがまあちょっと一番高いんで、ね、1万790円するんで一番高いんですけど、合計がとりあえず1万6789円となっております。で、これなんと俺0時に早くポチりたかったのが、この下にね、プレミアム会員暮らしの応援クーポンが使えたんですよ。自分買うとき必ずこのクーポンね、毎日じゃないんですよね、2、3日に1回ポンと出るんですよ。それがなんとこの15日の日にも、14日あったかな、クーポンが出てて、クーポンだけ取っておいて、でその15日になった瞬間に使おうと思ってずっと連打したのがこの一つだったんですよ。これで 8% 引いてくれるんですよ、暮らしのクーポンで。で、PayPay 残高で支払った金額が 15,446 円と。でその下さらにね、ボーナスライトが、3,679 円。はい。だからキャッシュバックとしては何パーかな、25%とかじゃなかったかな。で他にもペイペイボーナスが154円で、 T ポイントが166円ということで、だいたいキャッシュバックで約4000円返ってきてるんですよ。なので購入した金額としては16,789円だけど、実質、11,500円ぐらいです。約ね。だから相当安かった。暮らしのクーポン&そのキャッシュバックが確か 25% あったか 31% あったか、どっちかだと思うんですよ。これちょっと書いてないんで分かんないけど。で、そんぐらい、もうめちゃめちゃお得ね。だから11,500円ぐらいなら、だって5,200〜300円分が、もう分かりやすく言うとタダで入ったようなもんだから、めちゃめちゃ安かった。だから暮らしのクーポンだけでも1300円分の割引が効いてるからね、すでに。だからめちゃめちゃお得やったんですよ、うん。これがもうね、もう一番最初、15日の超ペイペイ祭り、一番最初に注文したものがこちらですね。はい。ということで、次、続いて、4つ目になるのかな ?4 つ目で合ってます？はい。ということで、次、こちらでございます。もうなんか、これかもう若干匂うんだけど、はい、こちらはですね、サワイコーヒーというコーヒーでございます。豆の方ね、インスタントじゃなくて豆から抽出する方のコーヒーです。これはですね、11月15日の、夜10時半に注文してます。22時30分。さっきのチャームのやつは15日の1時59分。だからこっから相当時間空いて、20時間ぐらい空いた、もう夜ね。向こうは夜中だけど、こっちはもう普通に15日の夜注文しました。で、これね、ランキング入ってました。総合ランキングね、さっき言ったヤフーショッピングの中の総合ランキングで、これね20位前後ぐらいだと思う。総合ランキングで結構上の方あって、あ、なんだと思ったら、コーヒーがなんかめっちゃ売れてるんだけどと思って、でパッと見たらレビュー評価もすごく良かったんですよ。でサワイコーヒーでそもそも有名なんだね。それ開けましょうか、とりあえずね。もうね、開ける前からなんか微妙に匂うのよ。わ、匂う、もう匂うんだけど、これなんかコーヒーのなんとかって入ってるんだけどそういうことかコーヒーの香り袋、そりゃそうだよね。なんかさ、もう箱に入ってんのにコーヒーの匂いがしてるからさ、コーヒーでそんな開けるのが匂ったっけと思ってたのよ、うん。これは、まあ、消臭剤じゃないけど、コーヒー好きの方が、コーヒーの匂いを香るために、ね、消臭剤じゃないけど、なんかそういう感じだよね。これね、PayPay モールのサワイコーヒーっていうコーヒーのお店がそのまま直に出してるお店なんだね。こんな感じで、なんか、カタログと、なんか、そういうなんか、ブレンドコーヒー。なんかブレンドのやつを頼んだんですよ。すでにもう豆を引いてるやつね。まあ引くやつも持ってるんだけど、めんどくさいんで、機械でやってもらったら綺麗だったりするんですよね。まあ引きたても美味しいんだけどね、めんどくさいんですよ。はい、で、これ、2種類ありますね、これ。はい、豆ですね、豆。これがソルブレンド。で、もう一個上にあるのがソルブレンド。これで500で、ソルブレンドが豆の状態で1キロ入ってます。奥にこちら、ドドンと
色が全然違うんで分かると思うんですけど、ルナブレンドでやってるルナブレンドの、豆の状態が入ってます。こんな感じでね、金と銀ということで、もうコーヒーはどの道飲むんだよね。で最近あのアマゾンでよく頼んでるコーヒーのあれ何だったかな、名前忘れちゃった飽きたっちゃ飽きたんですよ。だって2年くらいずっと同じコーヒー飲んでるから、もうそろそろいいかなみたいな。あれが1キロで、セール、アマゾンのセールで買うと700円前後ぐらいなんですよ。で、じゃあこれいくらだったかっていうと、ヤフーショッピングで普通に売ってる価格が3919円です。まずね。これね、今、まあ、ヤフーショッピングで見てもらったらわかるんですけど、コーヒー豆のカテゴリーとしては、まあ、未だに1位です。で、価格がこの2キロで、2キロ入ってるんで、2キロで3919円です。で、これからね、まだこれやってんのかな、まだやってんな。1000円分のクーポンがまだ今まで出てます。だからクーポン使ったらこれ2919円で買えると。でさらにこれね、総合ランキングが入ってた理由がもう一つあって、キャッシュバックがキャッシュバックがでかかったんですよ。はい、それがこちら見てもらったら分かると思うんですけど、まず3919円で1000円分のクーポン使いました。で2919円のちょっと下見てもらったら分かるんですけど、ボーナスが 39% 取得とか、なんかよく分かんない数字なんだよああみたいな。でどうなったかっていうと、結局こんな感じ、ボーナスライトが1073円つきました、うん、あとはボーナスが29円、Tポイントが29円ついてるんで、まあ1120円ぐらいかなの PayPay のキャッシュバックというかな、 T ポイントとペイペイのキャッシュバックがありましたので、実質というか、まあ、実際2919円から1100いくらだから1800円ぐらいですかね。2キロで1800円なんで、さっき説明したアマゾンの、いつも飲んでるヒルスリッチじゃねえ、何だったかな、なんとかリッチ、ヒルスリッチだったかな、あれが1キロでだいたいセールで700円800円、普通に買うと1000円、それでも1000円いかないぐらいですけど、あれに比べて、まあ、もちろん豆自体がサワイコーヒーって有名なんで、知ってる人は知ってると思います。コーヒー好きならね。うん、それが、まあ、ほぼその、アマゾンのいつも飲んでるコーヒーの豆とあんま変わんないっていう感じで、ちょっと変えたので、これはね、嬉しかったです。どの道飲むんでね、一年中結局飲むんで、うん、嬉しいです。はい、まあ、ちょっと近いうちにね、コーヒー入れてみたいと思います。あ、これね、コーヒー好きな人ならわかるわはい、次